うわ、あ、ここやばいやばい。はい、皆さんおはようございます、クスピです。今日はですね、しまなみ海道にある生口島の、サービスエリアにちょっと来ております。で、見ての通り、まあど真っ暗なんですよね。で、ど真っ暗な時に何をやってるんですかっていう話なんですけど、まあ、今だいたい朝の5時半くらいなんですけど、今回ですね、 SSTR っていうイベントに参加してます。で、 SSTR って何ぞやって話なんですけど、解説がボロボロだったので、あとは走りながらゆっくりボイスで解説します。よっしゃ、行きましょうか。ゴーゴー。ういじゃあ SSTR 開始じゃ、おら。あの福山プールの方やで。わ、あいつも SSTR 参加者やったんか。やべえ、参加者多いな。いやーいやー、最高。というわけで SSTR 始まりました。 SSTR とはサンライズ、サンセット、ツーリング、ラリーの略で、自身で定めた日本列島の東海岸から日の出とともにスタートし、日没までに日本海の千里浜にゴールするというイベントです。しかし、ただ走るだけではなく、各種サービスエリア、パーキングエリア、そして必ず1箇所は指定された道の駅に寄らなければならないなど、ルートを決めて時間内に安全に走行するという技量も求められます。と言いつつ、前日ワクワクしすぎて1、2時間しか寝れてなかったので、この時点で技量もクソもないんですけどね。今回同行してくれたしんくんは20年以上付き合いのあるダチ校で、 SSTR やるんだよねと言ったら一緒に来てくれました。マジセンキュー。そんな感じなので、身内ネタとかは許してください。今回初参加なのですが、参加した理由としては、帰省したついでに SSTR に参加して千葉まで帰ってやろうと考えた点と、 CDR は今回の帰省が終わり次第手放してしまうことになるので、ラストランとしてもちょうど良いという点を理由に参加しました。そんなこんなで SSTR 本編に行きますが、ゴールまで長くて時間かかる関係上、動画が長くなってしまうし、インカムの相性の問題なのか、音声も聞き取りにくいので、道中は大体カットしてます。ぶっちゃけ取れ高的にもゴール付近の方が良いです。では本編どうぞ。ここまで来ると、あー、いいっすね、これいいっすね。この時間も起きたもんですね。ねえ、あー、走ってる感あるわ。海が見えるって素晴らしい。素晴らしいですね。もう左右ですからね、左右海を。そして右側に太陽が見えた、美しかった。来たー、やったぜー。サンセットがサンライズしとるな。いや、美しい。日の出のこのうちだけでも天気良くてマジで良かったわ。そうよね、これすら見られんとかやったらもう最悪よ。太陽がええ感じですか。ええ感じやな。雲のかかり具合とかがもう完全にあの SSTR の本の表紙みたいな感じやな。はあ、ええな。やっぱこういう景色見ながら走るんかな、バイクのええとこやな。やっぱ違うよな。最高ー、最高ー。うわー、変な人おる。変なこと言ってた、やめとこは。でももう岡山入ったって結構いいペースかな。プール以外10時半いい感じか。あ、そう。だってまだ7時もなってないもんな。余裕じゃ余裕。もう向こうで砂浜遊びできるぐらい余裕やない。で、なんかもうすぐで神戸みたいなの書いてるけど、もう兵庫入っとる。マッチのやつ、入っとるそうだ。入っとるね。入っとるか。うぃー、進んでますね。いやー、いつでもボケてやで。ほんとこれだけ見たらイケメンやで。これだけ見たらイケメンやな。顔もええし、性格もええけんの。誰がわし。顔もええし、性格もええけんの。誰がみーみーみーわし。あ、みーじゃないんや。新しいバリエーションできた。あの、少し考えんとね。え、いいやろ、みーで。じゃあガソリン入れて行く感じかな。お、行きましょう。オッケー。いや、なんかあれやな、だんだん天気が曇りっぽくなってきたな。嫌い空気が来たわけ、ちょっと降りそうやな。さて、次はどれぐらい
料金がかかるもんなんかね。3530か。まあ13000-14000円ぐらいか。じゃあやな、高速の総額はまあまあまあって感じやな。暑いな。お、海が見えた。お、なんか滑った。うわー、なんじゃこりゃ、風も強い。あー、80キロのね。風がやばいやばい、持ってかれる持ってかれる。かなり斜め前から吹きつけてくるな。やばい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 、フルカウルはやばいって。若干斜め前に向かって俺走りよるけど、持ってかれるって持ってかれるって。きついきついきつい、ちゃんとニーグリップしとこ。マジでやばいマジでやばい。日本海、くそー、なんだよもう日本海なんてよ、くたばれ。もう俺か、体が全部ね、ずっとね、左向いとんよ。うわわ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 わ、終わる終わる、終わりたくないです私。あと15キロ、これ拷問か。もう僕は多分途中で散っても、振り返るなよ。俺がいなくなっても気にしないでくれ。分かった。これでゴールじゃ、めっちゃワイコール。絶対これゴールって書いてあるやろ。ゴールゴールゴールの人や、あれ絶対。怖い怖い怖い。ここまでゴールなんだ。ゴールなんじゃない。もうついていくしかないな。あ、左左やね。お、SSTR の旗ある。どう、すごいね。ちゃんとゴールな。ついていったらいいんか。浜に入れば多分 OK やけん、ついていけよ、うん。あ、ほうな。あ、ドライブウェイ。お、なんかゴールこれ。ゴール扱いのところはない。てか雨降り始めたな。クソだり。よし、お疲れ。うん、一旦確認しよう。ゴールになった、ゴールになった。あ、なった。うん、あ、ゴールになった。若干浜の様子だけ見に行かん。あ、一応ゴールって書いておるな、そこ。あ、一応そう、ゴールくぐるだけくぐるか。できるんかあれ。気合よ。他にも走れる人おるし、行けろ。ゴールゴール。あ、海荒れすぎバルタ。あ、めっちゃ人おるやん。すごこれ、やば。雨がなければ最高やったな。これなんかちょっといいとこ止めて写真撮ろうや。うわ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 。こんなところで急にオフロードの練習になるとはな。これよ。いや、この辺この辺この辺。止めれっか、これ止めれ。沈むけどいけんことはないか。あ、無理や。怖い、これは無理。これはやばいわい。とりあえず戻るか。あ、戻ろう。向こう行けたんやろ。うん、多分。あー、うううう、雨が。シールド開けてられんな。うわ、あ、ここやばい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 、ここやばい。死んだ俺だ。死んだ俺もか。俺も柔らかすぎるここ。そしてギアが入らん。早く抜けろ、こんなところ。危ねえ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 、めっちゃ危ねえ危ねえ危ねえ。行動に出れそうな場所あったらさっさと出ようぜ。ここはマジでやべえ。時すでに手遅れ。あ、ここやばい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 。しっかり、あの、はいやな。あ、やばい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 。ちょ、一回止まる。ここへ柔らかいだ。あ、演奏した。たまに一足入らんのよな、全然。二足入れてから一足入らん。逆に二足入れてからエンジンかけるか。え、まだ出ない。出たけど曇って前が見えん上にそっちに出にくい。出れろ出れる出れる出れる。よしよし、硬いとこ出れた。よし、危ねえ。
こ出るか。え、あこ出れる。あ、出よう出よう出よう。早出よう。疲れた。今日一疲れたぞ、こんなん。はぁ、怖かった。うわ、アクセル待て、怖すぎやって。とりあえず左入るで。うん。海と反対側に、これね、今と反対側に顔向けたいんじゃけど。ゴールそんな元気ないないか。よし、やめとこう。バッテリーロー。 バッテリーがそろそろセナの切れちゃう。え、セナのバッテリーがそろそろ切れる。ああ。うん。やけんちょっとね、後でいろいろ残りはお願いするかもしれん。自撮りしようぜ、記念に一応。達成。バッテリーロー。あ、一応電話しとくわ、やだね。バッテリーロー、さようなら。あ、さよセナにさようならって言われた。やばいやばい。 A few moments later。 はい、というわけで知里浜まで無事たどり着きました。で、SSDR 無事完走です。あ、疲れましたね。最後が特にやばかった。何じゃあの浜のふっかふか具合は。超ふかふかですよ。それはね、もうグワングワンになってこきそうにもなりますよ。でもう雨もやばいし、セナも電源切れるし、ちょっとマジでやばい。雨で前も見えない。で、ちょっとね、もう今日はさすがにね疲れたんで、このまま宿に行って疲れを取りたいと思います。というわけで今日の動画はこれぐらいで終わりにしたいと思います。次の動画でまたねお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。今 SSDR 終わって解散して家に向かってるとこなんですけど、めちゃくちゃ絶賛凍死しそうなぐらい寒いんですけど、なんか10度かそこらぐらいしかないっぽくて、まあほぼ真夏の装備に毛が生えたようなもんなんですけど、もうやばい、死ぬ、もうあーってなってる。あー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 、耐えられるのか俺は。